大変長らくお待たせをいたしました。紹介をしていただきました直井パパでございます。どうぞよろしくお願いいたします。では一曲聴いてください。ありがとうございます。大きな大きな手拍子、本当にありがとうございました。改めまして直井パパでございます。この栄えある第1回富士山なんだっけフォルクローレ音楽祭フォルクローレ音楽祭、お招きというか参加のお声をかけていただきまして本当にありがとうございました。実は昨年もね0回の時に、参加というかお客さんで見させてもらってちょうどあの辺にいたかな、すごく楽しくてねこりゃいいやとかって思っていました。その時に0回で参加した、小林富恵さんをね直井パパのメンバーとして迎えてこの第1回のステージを何としても踏みたい1年間頑張って練習を続けてきました。大先輩を迎えています。ですが直井パパ容赦しません。あれやってよこれやってよ、それできないのダメ、次のレッスンまで仕上げてきて、そんな風にビシビシやってきました。富江ちゃん、でも次の曲はねギターじゃねえなギターじゃねえんだな、三方にゃなんだな
笛の曲をね1回だけやります。このステージに参加することができたこと、そして北から南まで、いろんなとこから集まってる演奏家の方、愛好者の方お会いできましたこと、本当に嬉しく思っています。今日の出会いに感謝と喜びを込めてお送りいたします。出会いエンクエントロ。ありがとうございます。出会いお聞きいただきました。ちょっとお待ちください。次の曲はですね、意味自体という曲を演奏させていただこうと思います。去年もこちらに来ました。それからその前は15周年でしたっけ？ミルカさん、はい、ミルカさんのミルカさんのライブを見させていただいて、とっても楽しくて、絶対一回どっかで共演したいなってずっと思ってたんですね。その夢が今日叶ったような形になります。で、共演するからにはミルカさんやっぱり
カルカスのミルカなんで、やっぱりカルカスの曲を1曲は持ってこなきゃいけないかなと思いまして、去年から仕込みまして、意味自体、それまで僕はあんまり声はでかいんですけど歌は上手じゃないんで、あんまり歌うなって言われて歌わなかったんですけどこの間ちゃんちゃんこを着る年になりまして、もうそろそろね、だんだん終わりが見えた。喋ってる暇はないぞと、はい、終わりがないから歌えるうちに歌ってこうと思いまして、この歌を僕が歌います。意味自体です。準備 OK？ いきましょう。よし、お願いします。ごめん、なんか忘れた。少々興奮気味でございます。
粗末なコーラスをお聞かせしてしまいました。申し訳ございません。では最後の曲、カリニートで皆様とお別れしたいと思います。大丈夫？僕的には今日これで満足をしておるんですが最後ね、もう一曲お聴きください。メンバーナオイパパっていうグループの名前の説明だけさせていただきます。ナオイは Y の一文字です。ナオとパパっていう意味になります。ナオは見えますかね。一応あれで立ってるつもりなんですけど、本人はリーダーです。ナオです。ナオと女性がね一人増えちゃったんであれだったんですが、前までは男状態だと思うんですから、ナオとパパって言ってたんですけどね。もうだんだんね、男とか女とか今関係なくなってきますからね。いやそういうことじゃなくて、そういうことじゃなくて、ナオと、おっちゃんたちということで覚えていただければと思います。まだかいダメなんだよ。俺もまた外しますね。もう一回やりましょう。息止まるかと思って。使ってしまった。はい。ネタ今の。ネタだね。はい。バモス。今日は本当にありがとうございます。最後にメンバー紹介します。向かって左から来い、次にクマ、先ほども紹介しましたがリーダーナオ、トミエで私、ノブと言います。またどっかでお会いしたらいいなと思います。できたらいいなと思います。とりあえず宣伝ですが、来月8月は栃木県塩原温泉のイベントで、8月19、20日温根祭というイベントに出演する予定でございます。それから、その先はちょっとずいぶん先になるんですが、11月の3日はですね、道の駅昭和という、これは埼玉県春日部市になります。ち
ちょっと遠いですけどね、お暇でしたら足をお運びください。またどっかでお会いしたいと思います。今日はありがとうございました。Io porterete por amarte por besarte. Yo porteré por amarte por besarte.ありがとうございました。皆様の温かい手拍子、本当にありがとうございました。またどこかでお目にかかりましょう。直井パパでございました。ありがとうございました。